はい、ということで皆さんこんにちは、トランペットです。ここは磐越西線の会津若松駅ですが、今回は磐越西線の快速会津号の魅力についてご紹介をいたします。現在の快速会津号の前身は1993年から運行を開始しました4パー5系の特急ビバ会津号に遡ります。2003年に快速会津ライナーに格下げ後も4パー5系による運転が継続されてきましたが、2015年に会津ライナーは一旦廃止ということになります。磐越西線から指定席を連結した定期列車がなくなってしまったということですが、5年後の2020年3月に快速会津として指定席が復活いたしまして、ライナーがつかない会津という列車名は17年ぶりの復活となります。車両は特急型から近郊型車両に変わりましたが、指定席連結列車が磐越西線には必要と見直されたと思われます。会津若松駅の駅改札付近のモニターでも磐越西線快速会津号指定席ということで PR をしておりました。 JR 社員の方がこちら映像に登場しまして、こちら会津号の指定席の快適性や利便性などを強く PR しているということが強く伝わってきます。磐越西線の列車は郡山方面改札を入ってすぐのホームとなりますので、階段の上り下りなども必要なくスムーズに行くことができます。快速会津号の指定席車両は郡山方先頭車となりますので、一番前の車両にまで行く必要があります。指定席は半室ということでピンクの塗装で目立っております。自由席よりもトイレに近くて安心かと思われます。自由席は従来通りのセミクロスボックスシートになります。側面の行き先表示ですが、きちんと快速会津と列車名が表示されております。全車自由席の列車名のない快速列車にはヘッドマークがつきませんが、快速会津にはヘッドマークを装着して運転することになっております。2022年度は季節ごとに変わるヘッドマークということで、冬季は会津の冬銀世界というデザインで装着されておりました。半室はボックスロングシート、もう半室はリクライニングシートという構造も大変珍しい車両でございます。そしてこのリクライニングシートですが、リゾート白神などと同様のリクライニングシートが採用されておりまして、ゆったりくつろぐことができます。背面テーブルやドリンクホルダーも備えられておりまして、特急車両顔負けの装備となっております。そのため駅弁を広げながら景色を眺めるといったね、贅沢な旅も楽しめるかと思います。そして肘掛けにはインアームテーブルも装備されておりまして、用途に応じた使い方ができるかと思います。そして網ポケットには会津の観光パンフレット類が入れられておりまして、観光客にも優しいサービスとなっております。そして会津若松運輸区の方々が心を込めて作成した車窓の見どころガイドというものもですね、備え付けられておりました。そして会津若松運輸区の方々による挨拶もですね、こちら書かれておりまして、かなり心を込めて作ったということがこの文書でも伝わってきます。先ほどの見どころガイドなどを活用いたしまして、会津若松から郡山まで磐越西線の旅を楽しんでいきたいと思います。バンライン、次はバンライン、
びに乗車にご利用くださいまして、ありがとうございます。この列車は磐越線上り、名古屋市を南側方面に快速アップ4号郡山駅です。この先の停車駅と到着時刻をご案内いたします。次の磐越線上りには1時44分、名古屋市には1時58分、磐越線上りには2時17分、福岡には2時25分、郡山方面には2時30分、終点の郡山方面は2時36分に到着いたします。列車は4両編成で運転してまいります。お手洗いは前から1両目と3両目にございます。またこの列車の一番前の車両は一部が指定席となっております。指定席をご利用の際には乗車された方に目的指定券が必要となります。あらかじめご了承ください。さてこちらの見どころガイドですが、区間ごとに分かりやすく進行方向左側右側どちらに座っても楽しめるような工夫がなされております。会津の雪景色を指定席からゆったり眺められるのは贅沢なひとときかと思われます。まもなく磐越線上り磐越線です。さてこの磐越町駅ですが、見どころガイドにも載ってはいるのですが、残念ながら冬ではなく春までこちらお預けということになります。春になれば駅前には芝桜が咲き誇るようでございます。磐越町駅付近はオメガカーブになっておりまして、速度がなかなか出しにくくなっております。これが仮に直線だとしたらもうちょっと所要時間短くなるのかなというふうにも思います。指定席は車掌さんが一席ずつ車内改札に来ますので、車掌さんが来るまでに指定券を準備しておくとスムーズかと思われます。会津若松運輸区のスタンプが押されました。沖縄島駅を通過しているところでございますが、この駅は磐越西線で最も標高が高い駅で530メートルあります。見どころガイドでも特に強調して案内されておりますのはこちら磐越山でございます。この日はちょっと頂上がですね雲に隠れておりましたが、それでも圧倒的な存在感があります。こちら標高は 1816.29m あります。磐越西線に乗ったら必ず見ておきたいと言っても過言ではない景色かと思われます。磐越山にあります猪苗代スキー場の最寄り駅でもあります猪苗代駅にもこちら快速会津号は停車をいたします。川桁駅付近の観音寺川沿いに、こちら桜並木の名所がありますが、今回は冬ということで、桜並木は見ることはできませんでした。春までのお預けということになります。上古駅と中山宿駅の間には福島県内では2番目に古い沼上発電所があります。こちらは1899年に作られた水力発電所です。静岡県から遠く離れた磐越の方の熱海も温泉が有名ということで、こちら熱海という地名もですねこの静岡県の熱海が由来しているそうでございます。菊田駅付近では景色が良ければ安達太良山が綺麗に拝めるかと思います。菊田駅の直前にも桜の名所がありまして、磐越西線には春になると綺麗な花に囲まれるようでございます。見どころガイドにはですね現役の乗務員さんがおすすめする車窓から見えるスポットランキングということで載っておりましたが、堂々の1位は磐越山でございまして、第2位は会津若松駅構内の線形湖転車台、そして第3位は旧中山宿駅ということでございました。
磐越西線の綺麗な景色、会津若松運輸区の社員さんに愛されているということがこれでわかるかと思います。さて、この快速会津号指定席ですね、ほとんどが、会津若松から郡山まで全区間乗り通す人で埋まっておりました。この14席というね、少ない指定席、指定券はですね、早く埋まってしまいますので、お早めの購入がおすすめです。もともと席数が少ないということで、全席空いていても三角印となります。終着郡山駅では対向にですね、フルーティア福島というですね、観光列車が止まっておりまして、こちらは2023年の12月に運行終了予定となっております。列車は郡山駅に到着をいたしました。特急ビバアイズ号や快速アイズライナーから5年のブランクを経て引き継いだこの快速アイズ号でございますが、特急型から近郊型と見劣りする分、観光案内で飽きさせない工夫もこの快速アイズ号指定席車の魅力の一つかと思います。快速アイズ号の指定席でのんびり景色を眺めるのもいいですし、もうすぐなくなってしまうフルーティア福島の走るカフェでスイーツを堪能するのも磐越西線の旅の醍醐味かと思いますので、ぜひ出かけてみてはいかがでしょうか。それでは最後までのご視聴誠にありがとうございました。